はいどうも、しょりTVです。本日はですね、ピッチングですけど、視聴者さんを呼びまして、球速をアップしてみたという動画を撮っていきたいと思います。僕がピッチングで結構大事にしているところを、視聴者の、スピードを速くなりたい、選手がいますので、彼にちょっと教えさせてもらって、球速が現時点と教えた後でこう球速が変わるのかどうかっていうのをちょっとやっていきたいと思います。それではやっていきます。はい、改めて、はい、よろしくお願いします。お願いします。はい、球速アップしたいということで、そうですね。今投げてもらって117キロ、まあまあまあでした。まあこの暑さでね、十分だと思うんですけど、はい、でもさっきは結構平均的に113が114ぐらい。そうですね。速くて117だったんで、平均が13、14ぐらいですね。そうですよね。それをちょっと平均をじゃあ上げましょう。はい、113、114から平均を116とか117とかにして。はい、でマックスで120ちょっといくぐらいの感じでしょう。はい、ちょっとまずフォームをちょっと、はい、投げなくていいんで、はい、フォームだけいいですか。じゃあ、はい、投げないです。なるほど、はい、わかりました。はい、じゃあまずですね、はい、足を上げるとこちょっとやってもらっていいですか。はい、はい、はい、そのまずその上げるところ、はい、上げるところもうちょっと、しっかり足を上げましょう。はい、そう、それを上げた後、上げて体重移動するときに、膝をねショート方向に向ける、イコールヒップファースト。そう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 、はい、その状態でグローブの方をこう壁を作ります。壁を、いやこうまっすぐこう前ね、そうそうそう、壁を作ります、はい、か壁ですよ壁、はい、それ壁じゃないです、壁はこっちです。あ、こうですか。そう、壁コース、こうか、そう、はい、そう、そっから体重移動をしてって、そうしてって投げると、はい、いう感じ。ちょっと軽く投げてもらいたいんですけど、はい、それを意識して今投げなくていいんで、はい、フォームだけやってもらっていいですか。足をしっかり上げる、ヒップファースト、そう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 、そう、はい、プラスグローブの方の手ですね、はい、投げる瞬間にまあ、右腕はこう腕振るじゃないですか。はい、腕振ると同時にグローブの方の手も同じように連動させてください。そう、引く、そう、強くこう引く、引く動作、そう、持ってくる動作、引くというか体を持ってくるんだけど、意識的にちょっと引くっていうイメージでいってください。はい、して、そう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 、そう、前に行きますね体が。そう、勝手に体が前行くんですよ。そう、これでちょっと2、3球投げてもらって、はい、いいですか。はい、じゃあ行きます。はい、ナイスボー。117、お、来た。どうどう。いや、確かに前には出てるんで、リリースも前に離すよ。どうしたかな。118。ほら、118。お、どうすか。自己心です。自己心、マジか。熱いっすね。そう、119。お、119。これあと1キロで
更新ですか。よし、さっきさ113、114がこうずっとあったじゃない、はい、で今フォーム改善してさ117がマックスだったけど今119になりました、はいはい、でこれはやっぱり体をしっかり使えてることで、はい、球速が元の持ってる自分の持ってる力が出してるだけだから、はい、球速パワーアップしたとかじゃなくて、もともと持ってる力を出せるようになったっていう、最大限に出る、そうそうそう、それをもうちょっと変えることでさらに上がります、はい、電源が切れてます。え、すいません、おっしゃ320いきました。あいが、はい、ちょっと、はい、ホームホームホーム、本当かどうかちょっと見に行こう。どうすか、出てますよ。持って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 、はい、見して見して。お、120いった。120の104だね。はい、はい、出ましたよ。おめでとうございます。ありがとうございます。おめでとうございます。120、素晴らしい。はい、というわけでもうこれでいいでしょ。十分ですね。いいですか。はい、見事ね120を突破したということで、ありがとうございます。まあ、これを、まあ、もうちょっと頑張ってって、はい、120から122とか、はい、徐々に上げていった方がいいと思います。今日はちょっと暑いんで。そうですね。で最初は113、114ぐらいだったじゃないですか。はい、で今ね120までいったんで、これはちょっと成長というか、はい、フォーム改善をすることによって球速が上がりますよって、はい、自分のもともと持ってる、ね、力をね、あの出せるようになりました、はい、ということで、いいですか、いいですか、満足です。え、今までのマックスは、人生の人生のマックスは、でも本当さっきの最初に出たマックスが117とかだったじゃないですか、うん、もう本当そのくらい、17とか16とかが出て、120出なかった、今まで。120はないですね。今までない、はい、マジやばいね。ちょっとね、もともとそんな体大きくなかったんで。いやいや、現役の頃、あ、現役の頃、現役の頃は全然こんな体も大きくなくて、ほんと身長もちっちゃくて、全然だから体の使い方っていうか、そもそもボールに勢いがなかったんで。なるほど、はい、ちゃんと使えればマジで120、多分5はいく、5はいく、うん、5はいく、今んとこちょっと頑張りますか、うん、絶対いく。で、まだ今22歳です。はい、22です。俺29だから、だいぶ年ある。ちょっと負けてられないですね。全然まだいける、まだまだ伸びしろあるんで頑張ります、はい、頑張ってほしいと思います、はい、はい、というわけで今からはね、岡村くんって言うんだけど、はい、岡村くん、モンタナ、モンタナ常連バカトリオみたいなサンバカトリオになってくるの、誰かいます。そうそう、毎週誰かしら、誰かしらいるんで、そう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 、はい、というわけでモンタナスポーツさんにもぜひともね、来てほしいし、まあ、僕らもいるかもしれないしね、はい、はい、で、本日、協力してみました岡村くんと江頭くん、はい、それでは本日の動画以上となります。チャンネル登録、コメント、高評価よろしくお願いします。それでは、ありがとうございました。するグローブはこれプラスこちら、見ましたね、はい、これ、はい、Z プロステの源田選手モデルのこのバスケットウェブのグローブ軟式用です。基本的にチャンネル登録と、はい、僕らのインスタフォローは必須ということで、超 ATV の、チャンネル登録者が8000人突破した、プラスモンタナさんの、インスタ貼ってますんで、フォロワー数が3000人突破したらプレゼント企画を開始と
翔平 TV 2020年モデルの T シャツができました。走れ大井チャンネルの大井くんも一緒にモンタナスポーツさんで販売中。文字にシルエットを入れたとても斬新なデザインとなっております。皆さんぜひとも1枚ご購入してみてはいかがでしょうか。詳細購入リンクは動画の概要欄からチェックをしてください。それではアウリオシタアーツオー。本日の動画は以上となります。チャンネル登録、コメント、高評価よろしくお願いします。それではありがとうございました。翔平 TV T シャツオンラインショップで購入できます。女子プロ野球選手や野球人みんな着てます。切るのさ、磨き抜いた切れ玉で。